9回裏2アウト、ワイバーンズの代打は品田達夫です。東京都出身の22歳、4年間のファーム生活を経て今日一軍登録されたばかりのバッターです。この局面で守備の要ともいえる酒井選手に代わって初打席品田。いや、藤田監督随分思い切った采配ですね。そうですね、酒井選手に何かねアクシデントでもあったのか、もしくはこう延長を、ね、見越しての策なのか。なるほど。まあどちらにしても何か別の意図があっての代打と考えるのが自然でしょう。さあ、ここまでワイバーンズ打線を抑えているギガンツ澤田投手にとっては長打を警戒さえしておけばいいわけですから、ここで一安心というところでしょうか。さあ1球目を投げた、左へ切れた、ファウル。サード投手としてはここは長打は避けたいところですからね、はい、それに今日のカーブキレいいですよ、自信があるんでしょう。さあ、サード2球目どういった球を投げるんでしょう。2球目を振りかぶって投げた。またカーブ、うまくカットしましたね。ファウルファウルファウル。6球目もカットしました品田。カウントはツーナッシングのままです。いやー、品田選手いいですよ。全て積極的に振りに行ってますよね、はい、なんとか澤田投手のカーブにね食らいついていこうという姿勢が見えますね。そうですね、ここまで全てカーブの澤田、一発を狙うバッターの心理を読んだ見事な配球と言っていいんでしょうか。まあでも品田選手も徐々にタイミングが合ってきましたよ。完全にカーブ狙いですね。7球目打った、大きい大きい、伸びる伸びる、入った、ホームラン。いきましたね。いや、大きいホームラン、なんというドラマ。今日一軍に上がったばかりの品田、プロ初打席初ホームラン、しかもサヨナラですよ。いやー、カーブ連投の後のストレートですよ。普通のバッターだと差し込まれるんですけどね、よく打てましたね。ワイバーンズの新たなヒーローが今夜誕生しました。ワイバーンズ品田、品田達夫。もうちょっと待ってよ、宇野さん。あ、やっぱいるんじゃねえか。ドア開けろ、こら。そんなに怒んなくても、俺と宇野さんの仲じゃん。俺とお前の仲だ。俺はお前との腐れ縁をなんとか切りたくて仕方ねえんだよ。返せよ、俺の様。俺は宇野さんとの縁を切りたくないの。なんだよ、どういう意味だよ。金の切れ目が縁の切れ目って言うでしょ。完全返済なんて俺まだしたくないの。そうやってなんだかんだ言ってビタ一文返さねえつもりなんだろうが、今日という今日は絶対返してもらうからな。おい、開けろ、こら、開けろってば。お宅も切り取り、時間かかるならうちは出なそうか。いや、そんな。な、どうしたの。じゃあ俺も手伝おうか。大丈夫です、もう帰るんで。品田、出た方がいいぜ。本業さんだよ。おい品田。高杉さん。いや、さっき大家さんに会ってね。ここの親さんいい人だね。家賃を代わりに取り立ててあげるって言ったら喜んで貸してくれたよ。
いや困るな大家さんったら、今日振り込もうと思ってたのに。さっきの彼からも借りてんの。ダメじゃない、仇同士でお金の貸し借りしちゃ友達なくすよ。そうっすよね、さすが高杉さん、いいことおっしゃる。でももっとダメなのはよ、本業から借りて返さねえことだよな。志田だ、今日が何の日か忘れたんじゃねえだろうな。覚えてます、覚えてますよ、利息の返済に。だよな。うちの下の子の財布だってもっと入ってるぜ、翔さんだけどよ。こりゃ恥ずかしい。ひなだ、風俗ライターなんて食えねえ仕事してねえでよ、俺がもっと割のいい仕事面倒見てやるよ。まさか今更マグロ漁船なんて王道じゃないっすよね。以前借金の方に小さな板金屋の権利を抑えたんだが、社員不足でな。板金屋？そんなに稼げるんですか？おう、金属の板をプレス機の上に乗せるだけの単純なお仕事なんだけどよ。おうおう。まずはそこの正社員になる。で、仕事はすごく簡単さ。金属と一緒に自分の指もプレスして落とすんだよ。おうおう。え、社員になれば労災適用されて、指一本だいたい30万くらい保険金が下りるからよ。お前の場合だと1本、2本、3本。まあ完済しても鼻くそくらいほじれるだろう。いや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 、紹介はありがたいんですが、ほらほら、今日の夕方取材一件入ってるんで、ちゃっちゃと原稿書いてギャラもらって、そしたら高杉さんとこに直行しようと思ってたんすよ。ほう、関心じゃねえか。でしょ、さすがに利息も返せないんじゃ、やばいことぐらい俺も分かってますよ。だったらよ、なんでこんな時間まで寝てんのよ。品田、あんまり玄人の金貸しなめてると出すとこ出すからな。出すってどちらに？俺はその気になりゃ名古屋組にケツ持ってもらうことだってできんだぜ。やだな高杉さん、ご冗談を。冗談で済ませてほしけりゃさっさと仕事してこい。ミルクちゃん、今日は特にいいね。そうそう、いいよ。やだたっちゃん、恥ずかしいだね、こんなおばさんの写真なんて。やっぱり昔の写真を。ダメダメ、そんなことしたらまた苦情殺到しちゃうよ。この間の写真苦情来とったの？もう大変だったよ、雑誌見てミルクちゃんを指名したお客さんがさ、なんであんな写真使うんだ、実物の方が断然綺麗なのにって。はい、じゃあ今度はカメラの方を振り返って。うそ、女が女を捨てなければ年齢を重ねるほど美しくなると思うんだ俺。初めて出会った15年前も綺麗だったけどさ、今日のミルクちゃんの方が綺麗だよ。だっちゃん、え、ありがとう。お世辞じゃないからね。うん、弟のこと。ああ、あんなのいいってことよ。それよりミルクちゃん、これは外しておこうか。あれ、やだ、ごめんなさいね。そろそろ
体験取材しましょうか。今日はお礼の気持ちを込めてよーけサービスしたるわ。それじゃシャワー浴びますか。あれ、ちょっと編集長、いつもより少なくないですか。たけ、何回連続で締め切り破っとると思っとるんだ。でも印刷には間に合うでしょう。今時手書きの原稿なんてこっちの苦労も考えろ。嫌なら今度から仕事増れせんぞ。ああ、はいはい、わかりましたよ。豪華に焼肉でもって思ったけど、ここは回転寿司でセーブするか。高杉さん、回転寿司？ギャラもらったら俺んとこに直行するんじゃなかったのか。全額持っていくってのはなんとか。昨日から何も食べてなくて。おいおい、どうなってんだよ風俗ライターのギャラってのはよ。全額もらってもレシーブも足りねえじゃねえかよ。うちの娘のお年玉だってもっとあるぜ。小4だけどよ。こんなんじゃ永遠に完済できねえな。いよいよ板金屋の社員だな。そればかりは。保険金で元本返して、障害者保証で利子返して、ほら宛名自分で書け。残金132万7534円と。いらっしゃい。おお、あんたか、品田。牛島さん、牛島さんの人情に涙が出そうっすよ俺。何言ってるんだ。本当は付け払うまで水一杯飲ませたねえわ。だで商品券でもええから回収しなかんわ。え、なんで知ってんすか。たけ、俺は商店会長だで。あんたがホームラン打ったら俺んとこに連絡するように言ってあるんだわ。あのおばちゃん、ほら、これ一杯5000円。それが、その何？商品券すらもうあれせんのか。頼む、牛島さん、今日だけは許して。ギロから何も食べてないんだよ。お出口はあちらです。足元の段差に気ぃつけや。お願いします、牛島さん、何か一品でいいですから。よう、そんなこと言うがね、品田。前はよく食わしてくれたじゃないですか。そう言ってたまりにたまったツケがいくらになってると思っとるんだ。偉いのはみんな一緒だわ。俺でも何とか助け合って楽しく生きてこうとしとるんだわ。あんたはそんな人の優しさに甘えてばっかりだわ。おい、あんかけスパゲティ遅えぞ。まだか。はい、もうすぐだわ。珍しいね、あっち系の人がこの辺うろつくなんて。喪服着てるみたいだけど何かあったのかな。見んといて。え、東上会と大海連合って知っとる？関東と関西のでかいヤーさんの組でしょ。そうだ。そこの幹部の安住と高知って男が今日金営で死んどったとさ。え、殺されたの？事故だと。
いや、ついてねえ。その遺体の引き取りやら事故を起こした野郎をとっちめるとかで両方の組織の人間がこの辺をうろついてるらしいわ。この辺ヤクザ見ないから好きだったのにな。無一文で来るあんたに比べたらやっぱだ、ええお客様だ。そうそう、極道に加え変な男も最近この辺うろついてるらしいわ。変な男？帽子を深くかぶってマスクした怪しい男が近衛で誰か探しとるらしいわ。やばいやつかもしれんから変に関わったらいかんわ。あれ、マスター今日混んどるね。今カウンター開くで座れるがね。誰だよあんた。金栄町である男を探してる。牛島のマスターが言ってた人か、あんた。町の人たちも不気味がってるぜ。平和な金栄に揉め事持ってこないだよね。俺が探している男は一見この町に溶け込んで暮らしているが、誰もその男の過去を知らない。元プロ野球選手である過去を心当たりが。知るわけねえじゃん。知るわけねえじゃんか。気を抜くとまだ東京の言葉が出るんだな。元名古屋ワイバーンズ背番号47、品田達夫。お前に頼みたいことがある。お前が15年前に全てを失うことになった9回裏のサヨナラホームラン、その真相を調べてほしい。お前が15年前に全てを失うことになった9回裏のサヨナラホームラン、その真相を調べてほしい。これはその時のお前のホームランボールだ。誰なんだあんた。まだ近いところにおるはずだ。探せ。返事は後日聞こう。おい、ちょっと待てよ。これどうして待ってんだよ。サヨナラホームランの真相ってなんだよ。あれは実力で打ったんだよ。真相なんて何もねえよ。高杉さん、今日もですか。勘弁してくださいよ。さあ、返事を聞かせてくれ。ちょっとあんた、一体何なんだよ。つうか、靴も脱いでくんねえしさ。昨日も言ったでしょ、15年前のサヨナラホームランに真相なんてそんなもんはないよ。じゃあ、なぜあのホームランの翌日、品田達夫はサイン党と野球賭博の容疑をかけられ、球界は永久追放になったんだ。あれがお前にとってプロ野球一軍初の打席、そして最後の打席になった。帰ってくれ。これは興味本位ではなく仕事の依頼だ。15年前の真相を当事者のお前に調べてもらう。
全ての真相が明らかになればこのアタッシュケースの中身を報酬として払う。金額はお前が受け取ることのできなかった契約年俸と同じだけの額ある。それって2000万だ。2000万ってあんた一体何者なんだ。それは言えない。だが15年前の真相が俺にとってはこの金に値するほど重要なことなんだ。なんでだよ。お前とどう関係してんだよ。引き受けるのか受けないのか金が必要なんだろう。さっきからおとなしく聞いてたらあのね、あの一件で俺はな人生を引っかき回されたんだ。俺だけじゃない、あのホームランに関わったやつ全員だ。早く忘れてんだよ。どんなに金積まれようが今さら思い出したくねえんだこの野郎。じゃあお前はこの仕事断ると言うんだな。当たり前だ。俺は受ける。おいおい、物騒なもん持ってんな。そいつはしまってくれよ。俺はその男の身柄を預かってるような立場のもんだ。品田にはそれなりの額の金を貸していてな。それで？その仕事受ける。お邪魔します。ちょっと高杉さん、このややこしい状況をさらにかき乱さないでくださいよ。な、お前俺にそんなこと言えた身分か。借金とこれとは無関係でしょ。あ、そう。じゃあ借金は指の保険金で返済っていうことでいいな。は、とりあえず今日は指一本潰すけど、病院にはプレス機でって言うんだぞ。な、何言ってんすか。社員でもないのに労災なんて降りるわけないでしょう。何これ。昨日お前が宛名書いた領収書にカーボンを挟んで仕込んどいたんだよ。就職おめでとう。ちょっと待ってくださいよ。ちょっとだろうがたくさんだろうが、いくら待っても付属ライターに返済なんてできないだろう。まあ他に稼げる仕事でもあるっていうなら話は変わるやな。あのホームランは俺が実力で打ったものだ。東京ギガンツの沢田が6球続けたカーブの後、キャッチャーのサインを無視してまさかのストレート。俺がそれを完璧に捉えただけだ。サインを盗むなんてことはしてなかった。サインを盗む？おお、いわゆるサイン盗ってやつか。ではなぜ球界を追放になった？野球賭博の容疑は晴れなかったからだ。賭博は本当にやってた？やってないよ。それは誰かに容疑をかけられたということだ。知らないよ。俺みたいな無名の二軍上がりを追放して誰が得すんだよ。得をした人間がどこかにいるはずだ。俺はその人間が誰か知りたい。探し出せるのは当事者のお前以外にはいない。仮にこいつをはめた人間がいたとして、そいつを特定したら絶対に金はくれるんだろうな。約束は守る。これは俺の連絡先と当座の金だ。この仕事確かにお前に依頼したからな。この人が立ち会い人だ。了解。それじゃまた連絡する。
かしな、まさかあん時の選手がお前だったとはな。当時はかなりニュースになったもんな。だから違うって言うならお前をはめたやつを探し出せよ。真相を知ることができて、ついでに2000万円も手に入るんだ。借金完済するチャンスじゃねえか。高杉さん、悪いけど少し考えさせてください。何言ってんだよ。もう引き受けちまったんだ。お前はやるしかねえんだよ。断るならお前の指。とにかく考えさせてほしい。いいだろう。でもこれだけは忘れるなよ。俺から逃げようなんて無理だからな。たっちゃん。なに、たっちゃんその傷。別に大したことないよ。なんかあったの？ミルクちゃん、忘れちゃいたい過去ってある？そりゃこんな仕事しとるとね、覚えとりたいことの方が少ないがね。そっか。時々ね、自分のことを誰も知らん町に行って別の自分になってやり直したいって思う時あるわ。俺もそう思ってこの町で生きるようになってもう15年。懐かしいがね、たっちゃんが初めてこのお店に来た日。あの日は寂しくてしょうがなかった。誰でもいいから俺のことを知らない人と話がしたい気分だった。で入ったのがこの下の太ももクラブ。ほんで着いたのが私。確かフリーの50分。ミルクちゃんは何も聞かずに抱きしめてくれたんだよね。そりゃそうだわ、それが仕事だで。そう、ミルクちゃんにとっては仕事でも俺はミルクちゃんのぬくもりに触れたから変な道に進むことなく踏みとどまれたんだ。それなのにね、え、二人でどっか行っちゃわない？明日の始発でこの街を出るんだ。素敵ね、映画みたい。知らない街に行って知らない人間になってさ。どうせなるんだったら私小学校の先生になりたいがね。小さい頃の夢だったんだわ。なれるさ、絶対なれるって。別の自分でも俺は何になろう。あ、そうだな。はい、フリーで40分。はい、今すぐ降ります。ありがとね、たっちゃん。さあ、向き合わないかんわね、現実に。ミルクちゃん、もう逃げるには遅すぎるんだわ。学部さん。誰だったかな。勝手に調理場に入られると困るんだがね。覚えてませんか。そうっすよね、
たった一日一軍にいただけの選手のことなんて覚えてませんよね。あんた品だけ思い出してもらえて光栄です。身なりが変わってまって気づかんかっただけだわ。あんたのことは忘れたくても忘れられんがね。そりゃどういう意味の忘れられないだ。バッターとしての品田が忘れられないっていう意味じゃねえよな。うん、あんたは品田の連れだ。気にしないでくれ。真鍋さん、仕事中申し訳ないんですが、ちょっと聞きたいことがあって。何の用だ。できることならあんたの面なんて見たねえわ。おいおい、15年ぶりに訪ねてきた後輩に対してあんまりじゃねえのか。それともこいつに嗅ぎ回られたくないことでもあるのか。例えば野球賭博のこととか。俺以上その言葉を口にするな。死にたなかったらな。あからさまな脅しだな。これじゃ疑ってくださいって言ってるようなもんじゃねえか。宇野に聞いてきたんか。ええ、聞きてあこと言うのは15年目のことか。はい。でももちろん俺は野球賭博があったなんて思ってない。実際俺はサイン等なんてしてなかったわけですから。ほんなら何が聞きたい。確認しておきたいんです。当時ワイバーンズの中心選手だったあなたの口から野球賭博はなかったと聞きたい。それだけです。話したるわ。だでこれ以上その件について探ろうとするな。いいか、野球賭博はあった。誰からの指示かわからん。だが勝敗を操作するためにサイン等や八百長の指示が携帯に入ってきとったのは確かだわ。その指示に逆らった選手はなぜか数ヶ月以内に球団を去ってった。だで俺たちは野球選手であり続けるためにその指示に従い続けたということだわ。そんな、でもずっと球団にいたけど俺はそんな事実一度も。あんたは一軍にたった一日おっただけだ。不正行為の指示を受け取ったのは一軍のレギュラー陣だでな。はっ、こんなにもあっさり認めるとは驚きたいな。肉も野球も同じなんだわ。客に出される肉はよ、こういった食べれえせん筋を裏方が必死になって取ってまって手間暇かけて綺麗になった一部分を表に出すんだ。野球にだって表には出せえへん部分があるってことだわ。出す必要もねえ。観客の誰もそれを見ることを望んどらへんわ。だでよ、知らんで済むことなら知らんでおった方が楽なんだよ。うみゃあ肉食うのに悲鳴上げて殺されていく牛の姿なんて想像したねえだろう。知らんでええんだよ、裏で何があったかなんて。知らん方がいい。俺にとって野球は全てだった。ここまで知ってしまって、はいそうですかなんて言えると思いますか。真鍋さん、あんたはもう野球界離れてる。当時の野球賭博のことを公にしても時効で罪に問われないはずだ。その黒幕は誰だったのか突き止めようと思わなかったのか。思わんこともなかったが、危険を冒してまで突き止めようとは思わんかったわ。危険？実際ワイバーンズから他球団にトレードされた選手の一人がそのことを暴露しようとしたんだ。八百長に耐えきれんかったんだろう。だがな、そいつは不慮の事故で死んでまった。
事故。ダディ、これ以上探るのはやめろ。よう分かっただろう。俺もあんたもマジで命が危なくなるぞ。もはや危険な目に遭っとるんじゃないか。もう身に覚えぐらいあるだろう。そういえば、まさかさっきの。もうキャリー、キャーっていつもの生活に戻れ。最後に一つ聞かせてください。なんで15年間隠し通していたことを教えてくれたんすか。危険だということは承知していたはずなのに、どうして。結果的にお前が追放されたことをきっかけに野球賭博がなくなったのも事実だ。だってお前には知る権利がある、そう思っただけだ。俺が追放されて野球賭博が終わった。何なんだよそれ。さっきの質問が最後だと言ったろ。あた自分で考えろ。そしたらわかるはずだ。これ以上首を突っ込むことがどんだけどえらいことなのか。店長、今日やっとらんの。おお、今開けるとこだで。どうぞ。そうか、やはり野球賭博は行われていたのか。一体誰が仕組んだんだ。八百長を仕組む必要のある人間。答えは簡単だ。うちの長男でもわかるぜ。野球賭博を仕切ってたヤクザ。おお、ついに息子に追いついたか。小6だけどよ。だけど結果的にそのヤクザも俺のせいで賭博の利権を奪われた。やっぱり得をした人間なんて思い浮かばないよ。ヤクザが利権を奪われ、名古屋を撤退して喜ぶ人間、地元の敵ぐらいか。いや、東条会と近江が去った直後に名古屋組が誕生して今に至ってるんだ。この土地で極道不在だった時間はゼロに近い。そうか。あ、得してるじゃん。誰がだよ。名古屋組だよ。確かに東条会と近江、東西の大勢力が仕切ってた土地をただで手にできるほどうまい話はね。まさか15年前のホームラン、あの一連の騒動は名古屋組を設立するために仕組まれたもんだったってのか。野球賭博を利用して東条会と近江連合を名古屋から追い出す、そのためのサイン等疑惑、そしてあのホームラン。それが真相だとしたらこれほどヤバいことはねえ。品田、悪いことは言わねえ。もう手を引くんだ。名古屋組か。高杉さん、俺は相手が誰であろうともう引きたくない。俺を名古屋組の組長と繋いでください。やめとけ。真鍋の言ってた通り、これ以上は首を突っ込むことはやめるんだ。なんで。高杉さん、名古屋組と繋がってるんでしょ。組長を紹介してくださいよ。そうすれば報酬がもらえるし借金だって。俺は別にお前の指をプレスすりゃいいだけで。高杉さん、俺はもう指なんか惜しくない。だけど自分の身に何が起きたか知りたいんだ。すまん、俺は名古屋組とつながっちゃいないし会ったこともない。え？え？1年前にこの町に来てな、誰も見たこともねえくせに誰もが知る名前、その名古屋組の名前を使えばみんな震え上がるって知って脅し文句に使ってただけだ。そんな。実際のとこ名古屋組って組織は組長も構成員もわからねえ謎だらけの組織なんだよ。
俺もよく知らねえんだ。じゃああんたなんかにビビることなかったってわけか。とんだほら吹きだな。なんだとこら、イグミじゃねえよ。ケツ持ちのいねえ金貸しなんだ怖くねえよ。殴ってみろよ。訴えてやる。こんなとこで喧嘩しても意味ないよ。とにかくこれではっきりしたんだ。もし名古屋組の組長ってやつから話を聞き出せれば2000万円の依頼は完了。高杉さんに借金は返せるし、俺は自分を利用した人間を知れる。だからその名古屋組ってのも、そこの組長ってのも実在するかどうかもわからないんだぞ。でもそれ以外道はない。でもどうやって探すんだよ。ん？匂わないか？ガス漏れてんぞ。窓開けろ窓。誰だ？どういうつもりだ？いや、その、私はただ。なんでこんなことを。すいません、実は。危ない！来た！危ない！これひでえ。事故だな。事故じゃない。え？あそこの屋上に人影が見えた。屋上って何も見えねえぞ。どんな視力してんだお前。視力は 2.0。 動体視力にも自信があるけど、まさか。どんなやつだったんだよ。なんでこんなところに。知った顔だったのか。誰なんだ。ワイ・バーンズでチームメイトだった酒井さん。酒井？どうしてお前が。酒井さん、あんたが殺したのか。答えろよ酒井。ここじゃ人目につくでよ。女が入る目。酒井さん、説明してくれ。どういうことなんだ。元気にやっとらせるな、品田、宇野さんも。勝手だいうことは分かっとるけど、品田、みんなをよ、俺をよ許してちょ。そんなもん持って許してほしいってどういうつもりですか。品田、スラッガーにとって一番美しいプレーは何か知っとるか。犠牲フライだがや。チームのために犠牲になる。自分が塁に出ることは絶対ねえが、誰よりもチームに貢献しとる。品田、おめえのことは絶対忘れせん。許したってちょう。後悔してももう遅いでよ。Yeah!
井さん、頼むから話してほしい。どうしてこんな真似を。たまたまあの時よ、おめえが一軍に昇格してきたことでよ、一軍の中でおめえだけが事情を知らせんちゅう都合のいい状況が生まれてまってよ。俺はな、品だ、おめえには悪いことしたと思っとるが、おめえを犠牲にしてまったことを全然後悔しとらせん。犠牲？おう、おめえは名古屋のために犠牲になってまったんだわ。名古屋の犠牲って何なんだよ。どういう意味なんだよ。はっきり言ってくれ、酒井さん。そりゃあ、酒井さん、酒井さん、おい、ダメだ、死んでる。俺が名古屋の犠牲になったってどういうことなんだ。本当にいいんですか？もちろん、ボールはお客さんのもんですから。また明日も明後日も打てばいいだけの話っす。ホームランボールの1個や2個どうってことないっすよ。でも大丈夫ですって。ここだけの話なんですけど、俺自分で打った球とかをお客さんから譲ってもらって保存するようなやつ好きじゃないんすよ。なんかちっちゃいって思いません？ほら、あなたは俺のファン1号。そのボールが高い値で売れるよう俺もこれから頑張りますから。一応これも証拠品に回しとけ。あ、品田達夫さんですね。ちいとお伺いしたいことがありますので、こちらへ。あ、え、ええ加減吐いたらどうなんだ。だからやってないもんはやってないんですって。ていうか、いい加減返してもらえませんか。明日から広島との A クラスをかけた試合もあるんで。じゃあこいつを見てもまだそんなこと言っとれるんかな。知っとる男なんだな。地元の後輩です。この写真の男がギガンツのキャッチャーのサインを盗むようあんたに頼まれたと証言したそうだ。写ってる男は確かに後輩だよ。でも金を渡してるのは俺じゃねえ。つうか、こんなの馬鹿げてる。だいたいこの写真に写ってるのだって俺だって証拠はないじゃんか。こんないたずらを真に受けてる警察も警察だ。何やってんだよ。もうたくさんだ。こんなとこ監禁されてたら体がなまっちまう。帰らせてくれ。おめえは名古屋ワイバーンズの勝利に200万かけとったらしいだね。え？この写真の男がな、おめえが野球賭博に関与しとったとも証言しとるんだ。何言ってんだあんた。野球賭博で儲けたくて金払ってサイン盗ませとったんだろう。そんなわけないでしょ。だいたい球種が分かってたからって簡単にホームランなんて打てねえ。少し考えれば分かることだろう。そう興奮するな、品田。お宮の場合もはや社会的制裁を受け取るで。素直に認めれば起訴猶予ということも十分あり得るんだ。社会的制裁？俺が？
何の話だ。聞いとるせんのか。おめえは野球協会から永久追放処分を受けたんだわ。永久追放。みーちゃん、どう？紹介した仕事は。ちゃんとお風呂で稼げばさ、借金返済、身も心もきれいになって出直せるってもんよ。ん？顎が痛い。そんなの当たり前だろうが。借金まみれの女が泣き言言ってんじゃねえよ。大体そんなこと言ってっからお前な。終わり。うい、こっちの話だよ。いいから文句言わないで働けよ。それじゃあ。どうした？今日仕事ってわけでもねえのにパソコンなんか使って何見てんだ？この15年間の沢田の投球データだよ。データ？おう、何こんな時間に。付け代払いに来たのか。いや、今日は聞きたいことがあって来たんです。付け代払うまで出入り禁止って言っただろう。付け代は俺が払おう。ああ、あんたか。品田に金貸しとるあんまり評判のようない氷菓子さんっていうのは。どういう風に聞いてるか知らないが、これでも結構客からは慕われてるけどね。ま、俺としては払ってくれるんだったら誰でもお客様だ。ん？なんだお前、こんなにつけで食ってたのかよ。もしかしてこれ。当然元金に足しておくからな。で、聞きたいことって何？名古屋界隈のことについてなんだけど。おお、珍しいな。あんたがそんなこと聞いてくるなんて。ちょっと仕事で風俗以外の記事を書かなくちゃならなくなってね。それで聞いてんだ。この辺りってのは15年前と比べて何か変化したこととかあるのか。例えばそう、あの名古屋組っていうのもできたのもその頃だって聞いてるんだが。なんだ？あんたら名古屋組について探っとんのか。なら何にも話せんわ。どうして？俺らは名古屋組に恩義を感じとるんだ。恩義ってどういうこと？15年前、それまでの金栄町はひっでえもんだった。本日町通りを境目に東城会、近江連合が島争いしとってな。裏じゃそのとばちりを受けて揉め事や抗争が後を絶たず、治安も相当悪かった。今はこんな平和なのに。当時野球賭博の利権を握っとったのが東城会と近江連合でよ。まあ賭博の利権に限らず、東と西の勢力図のちょうど真ん中にあたるこの辺で勢力がぶつかり合う形になっとったんだ。ほんでもある事件がきっかけとなって二つの組は名古屋から出てってまった。15年前のワイバーンズ野球賭博の一件だ。覚えとらんか。あれか。ま、俺はろくにスポーツも見せんから事件の内容はよう知らんけど、
その事件で野球賭博への警察の監視が強まり、それぞれの胴元を雇った東条会と近江連合が名古屋から撤退することになった。東条会と近江連合と入れ替わりでこの辺を取り仕切るようになったのはその名古屋組だわ。この辺が名古屋組の島になってから15年、極道には変わらんだろうが、それ以来抗争もみかじめもなくなって、不名誉の事件が起こった事実と引き換えにみんなそれなりに満足した毎日を過ごしとるんだ。名古屋のための犠牲、点と点が結ばれてきたな。あんた名古屋組のボスって男に心当たりはないのか。あんたら何のためにそんなことを調べとるか知らんけど、いい加減にしとけ。ボスが誰かなんて知らん。誰だろうと興味ねえわ。この町の裏側を名古屋組が守ってくれてる。この町で商売する人間にとったらそれだけで十分なんだわ。たっちゃん頼むわ、助けて。弟が無理やり連れてかれてまったわ。鳥山さんが誰に。わからんけど男の一人はほっぺたに傷があった。今後を追って名古屋港の62番倉庫近くまで来とるんだけど。ミルキちゃん、高崎さん、俺ちょっと行ってくる。たくよ、お前が行くっつんだったら俺も行くしかねえじゃねえか。高杉さんじゃあ牛島さん、また何かあったら聞かせて。あーそうそう、このコーヒーはつけじゃなくていいよね。ああ。ミルクちゃん、大丈夫か。ミルクちゃん、彼は、弟さんはどこに連れて行かれたの。たっちゃん、ごめんね。牛島さん、指令だ。品田を始末しろ。忠告に耳を貸さんかったあんたが悪いんだわ。牛島さん、危険な目に遭っとるぐらいの時に手を引いとってくれればこんなこと死んで済んだのに。名古屋組の実態探っとったんだろう。これが答えだわ。信じねえ、俺は信じねえからな。言い残したいことはあるか。15年付き合った仲だ。遺言ぐりゃ聞いたるわ。あんたら全員善人のくせに無理して悪ぶったふりしてんじゃねえよ。俺は勉強もできねえバカだけど人の心を読むことはできる。あんたら全員俺に心から接してくれてたじゃねえかよ。あんたらがあんなことするなんて俺は信じねえ。町で俺が危ない目に遭ったのも酒井さんの事故も全部あんたらの仕業だってのか。お前ら全員名古屋組の人間だってのか。ほうだ、名古屋組っていうのは
我々一般市民で組織された組なんだわ。筋門と同じにされるのは心外だが、まあそういうことだ。牛島さん、あんた殺そうと思えばいつだって俺をやれたはずだ。でもそうしなかった。どうしてだよ。誰かに命令されたんだろ。あんたら仕方なく誰かの言いなりになってるだけなんだろ。誰なんだよそいつは。ミルク、はよやってまえ。何言っとるの。こういうのは男の仕事でしょう。俺は牛島さん。ええわ、俺がやる。何もたもたしとるんだ。早始末しんか。久保田さん、金屋の町守るのに躊躇はいるんだ。生命保険もかけてねえ人間、勝手に殺すんじゃねえよ。おい、シャダ、いるぞ。おい、待て。
ちだ。こっちだ。早く。Come on.
つ。しつこいな、もう。Yeah!
大丈夫か？宇野さんは？ああ、どうにか一命は取り留めた。よかった。まさか名古屋組ってのが一般人で構成された組だったとはな。俺たちはずっと監視されていたのか。道理で正体がわからないわけだ。だがあとはボスを突き止めりゃ俺たちの勝ちだ。おい、どこ行く？この町を出て行く。出て行くってどこへ？どこか知らない町だよ。今度こそ誰も俺のことを知らない町に行くよ。何言ってんだよ。確信まではあと一歩なんだぞ。次は誰を疑えばいい？優しかった大家さんか、それともあんたか。もうたくさんだ。やっと見つけた自分の居場所だと思ったのに。ああ、借金ですか。それならどうぞ指を潰しちゃってくださいよ。またバットを握れる日が来るかもなんて淡い期待を持ってたけど、俺は最初から野球選手なんかじゃなかったんだ。ただ利用されただけのバカな駒なんだよ。利用されようが、たった一度だけの打席だろうが、お前はプロ野球選手だった。あのホームランに感動して希望を持てた客だっているんだ、バカ野郎が。あの時の観客。1年前、お前が金を借りに来た時、借用書の名前見て驚いたぜ。まさかこんなとこで再会するなんてよ。ずっと俺の正体知ってたってことですか？ああ、そうだ。こんなに落ちぶりやがって。
まあ容赦なく取り立てができる分気持ちは楽だったけどな。じゃあのホームランボールをマスクの男に渡したのって俺だ。あの男がお前探して俺んとこに来たんだ。なんだか知らねえがお前に高い金で頼みたいことがあるって聞いてな。お前にその依頼を引き受けさせるために一役買ったってわけだ。だがまさかこんな結末が待ってるとはな。夢にも思わなかったぜ。ああ、嫌だ嫌だ。じゃあ何を、結局みんな俺のこと知ってたってことですか。ちゃんと返せよ。借金とあのボール結構大切にしてたんだ。真鍋さん。はい、久保田はしくじりました。代わって私が確実に始末します。終わりましたら報告します。真鍋さん、あんたもなのか。お前が敵だったらどうして俺たちに尻尾をつかませるような情報を与えたんだ。尻尾？俺は八百長は確かにあったと言っただけだ。それ以上探るなときつく忠告したはずだぞ。そんなんで俺が止まるとは思ってなかったでしょうに。まあ、ほりゃほうだが。だが俺らは腐っても野球選手。勝負の席に引き分けはあれせん。ちゃんと勝負の幕を引くしかにゃようだ。なるほど、さすが俺が憧れたバッターは言うことが違いますね。そろそろゲームセットにしようまいか。品田、アリーが死んでもらう。
分かりやすい人だな。負けるためにわざとやってくるなんてね。どういうことだ。忘れちゃったんですか。真鍋さんはワイバーンズ最強の4番を打ってた人ですよ。前も話したように一流のバッターってのは裏の裏まで読めるような人間のことを言う。真鍋さんは負けるって分かっててこの勝負をしに来た。そうですよね。うるせえわ。焼肉屋の時もそうだった。真鍋さん、あんた本当は俺に名古屋組の真相を知ってほしくてこんなやり方をしてるんじゃないですか。教えてください。一体誰なんすか。15年前の事件を仕掛けたのはあなたたちを使ってこんなことをさせている張本人は。その耳で確かめてみろ。え、声を聞きゃわかるはずだわ。どうした真鍋、品田の始末は無事に終わったのか。真鍋、どうした。おい、返事をしろ。真鍋、どうしたんだ、品田。おい、藤田監督だ。そうですか。ええ、その件は了解してます。ええ、もちろん私もこれで全て決着がついたとは思ってませんよ。代替わりしたといっても名古屋を守るのが私の宿命だということに変わりはありませんから。ええ、手は打ってあります。品田はちゃんとこちらで始末します。ええ、私流のやり方でね。では。私だ。ああ、例の特ダネの件なんだが。そうだ。あの、トレードの話だ。無茶言ってるのは分かってる。でもどうにかして勇敢に差し込めないか。頼む。これには俺の野球人としての夢がかかってるんだ。じゃあ名古屋組というのは極道組織として存在していたのではなく、この土地の自警団的な組織として15年前から存在してきたということか。なあ、その名古屋組を動かしてきたのが15年前、俺と同じチーム、名古屋ワイバーンズの監督をしていた藤田さんだ。15年前、この町は東西を二分して、東上会と近江連合がそれぞれ島を持っていた。それぞれの組の資金源が、ワイバーンズを中心とした八百長による野球賭博だったってわけだ。つまりお前の球界追放劇の真相は藤田が仕掛けた。東上会、近江連合、両組織の名古屋追放が全ての目的だったってことか。藤田さんは監督を辞任した後も徹底的に全ての真相を隠し続けた。
一方で名古屋組という極道組織があるかのように装い、その名前を利用し極道者の侵入を阻み続けたんだ。まるで海外の秘密結社やマフィアのようにね。でもまあそれも昨日で終わりで、いくら名古屋組が組織化されてても構成員は所詮普通の人たちだ。こうして真相がバレちまえば彼らはもう何もできない。お前を襲った連中はどうなったんだ？今朝全員が出頭したよ。牛島さんとミルクちゃんという俺が一番世話になった人が全員を説得したみたいでね。彼らは彼らで15年間ずっとこうなる日が来るんじゃないかって怯えて暮らしてたのさ。辛いな、お前にとっては。まあね。でもまだ悲しんでられないよ。真相の奥に眠る本当の敵をこの目で見るまではね。どういうことだ？昨日の夜、牛島さんたちに拉致された時にはっきり分かった。彼らは決して殺しに慣れてる人間じゃない。藤田さんの指示で動いていたことは事実だが、この数日間街で起こったような事故を演出できるようには思えないんだ。酒井という男が工事現場で事故死したあの件か？それだけじゃない。実際俺も名古屋組のことを調べ始めてすぐ危険な目にあったし、何日か前の東上会と近江連合の幹部が死んだ事故ってのも当然仕組まれた罠だったんだろう。牛島さんたちがいくら名古屋組の構成員だからといって人を殴ることすら躊躇する彼らがそんな大胆な行動ができるとは俺には思えない。絶対に本職の連中が背後にいるはずだ。謎の組織、名古屋組のさらに背後にいる極道組織があるってことか。なるほど、やはりあの男が関係しているのは間違いなさそうだな。あの男？なんだあんた、藤田さんの背後にいる人間に心当たりでもあるのか？俺が名古屋組を追いかけていたのはその男と名古屋のつながりを明らかにするためだ。だがこれ以上のことは藤田から直接聞くしかないだろう。ご苦労だった。約束の報酬だ。え？もう仕事は終わりだ。俺は東京に戻る。お前はここに残って借金の整理と新しい職探しでもするんだな。ちょっと待ってよ、あんた藤田さんに会うつもりなのか？だったら俺も一緒に行くって。俺もあの人にはいろいろ聞かなきゃならないことがあるんだからさ。ここから先は俺の仕事だ。もう手を引くんだ、達夫。え？達夫って、あんた俺を覚えているか？え？堂島だ。お前と同じカムロ西港にいた。え？堂島って、え、まさかあの。あれどこだ？堂島君といったら1組にいた学年1位の子の名前だった気がするんだけど、確かに俺は1組だったが、そのアルバムには載ってない。なんで？退学になったからな。卒業してないんだ。退学？3年の夏にちょっと揉め事を起こしてな。それで退学、結局引率になっちまった。引率って、え？少年院？カムロ工業の連中とやり合っちまったんだ。カムロ工っていや、甲子園の東東京予選の決勝で当たったあの都内一の悪高校。
ちょっと待てよ。それじゃまさか夏の大会の決勝戦日にカムロコを相手にたった一人で喧嘩したっていうのは。俺だ。覚えてるよ。あの時カムロコのヤンキーたちにうちの野球部の連中が決勝戦辞退しろって脅迫されててさ。でも決勝戦の前日になって急にカムロコのヤンキーたちが全員病院送りになった。おかげで俺らは決勝戦にも無事出て甲子園に行けたんだ。で結局甲子園では1回戦で沢田がいた中京学院に1対2で負けたんだよな。ヒットはお前のホームランのみ。火災の待合室のテレビで観戦したよ。でもまさか君があの時俺らを救ってくれた人だったなんて。でも一体どうしてそんなことを。お前ら野球部が甲子園に出ること、それがあの頃の俺、いやカムロ西高全員にとっての夢だったからだ。夢？ああ、夢ってのは叶える人間がいてこそ思い描ける。まさにあの頃の俺らにとって甲子園出場っていうのは夢だったんだ。それが敵対する高校の手によって壊されようとしていた。だが当時俺にはそれを守る腕力があった。だから俺にとってその夢を守ることは自分の夢を守ることに等しいことだったんだ。わかる気はするけどさ、それで退学して少年院ってさ、君がそこまで犠牲になる必要はなかったんじゃないの。バカな話だと思うかもしれないが、人間ってのは勝手に他人に夢を託す。自分の叶えられなかった夢、思いを乗せその背中を見続ける。そうやって自分の叶えられなかった夢を他人の背中を借りて具現化することで、逆に自分の身の回りで起こる現実を受け入れ生きていくんだ。いつか自分もあの人のように夢を叶えられる日が来るかもしれないと思いながらな。だからなんで。当時の俺には夢がなかったからな。でも夢のなかった俺でも人の夢を応援することくらいはやってみたいと思ったんだ。俺は親の家業を継ぐことが決まっていた。俺にとっては高校を卒業することより俺らの夢を背負って甲子園を目指す奴らを応援することの方が重要だったんだ。俺はあの時甲子園でホームランを打つお前の背中を見ることができたから、今もこうして目を背けたくなるような現実に向き合って生きることができているのかもしれない。タツオ、お前には勝手に感謝してるんだ。堂島くん、ひょっとして今の君の仕事って。東城会六代目会長、まあ今素性を隠して行方をくらませている最中だがな。マジだからここから先は俺に任せてくれ。この件、片木のお前がこれ以上深入りするのは危険すぎる。もうお前は十分人に夢を与えてくれた。今度は俺がお前の失った夢を取り戻す番だ。なんだよそれ。全てに片がついたら球界に取り合ってお前の永久追放処分を取り消させる。選手としての復帰が無理ならコーチ、監督として復帰できるように掛け合うつもりだ。今はとりあえずその金を使って身の回りを整理しておけ。安心しろ、今の俺は腕力以外の力も持ってる。お前が失った15年俺が巻き戻す。東京に着いたらまた連絡する。それじゃ。結局は同じかよ。どういうつもりだ。15年前と同じだっつってんだよ。ヤクザに振り回されて夢を失って、ヤクザに助けられて夢を取り戻すだ。そんなんじゃ俺の夢は戻ってこねえよ。
誰かの権力を使って球界に復帰したって意味ねえんだよ。わかってる。だが現実を見るんだ、達夫。このままじゃお前は一生この町でその日暮らしをすることになる。お前は人に弓を見せる側の人間だ。どんな経緯があったにせよ、お前には球界に戻る資格がある。もっと現実に目を向けろ。過去にこだわってもお前の失った時間は取り戻せない。達夫。勝手に語ってんじゃねえよ。こっちはこの15年、素振り5000回、腕立て腹筋1000回、一日たりとも休んじゃいねえんだ。お前、あんたに言われなくても俺は自分の手で取り返す。失ったホームランをこの手でな。力で止めるしかないってことか。死ぬと分かっている場所に行かせるわけにはいかない。極道としてもお前の友人としてもな。俺がそんなにやわな男かどうか確かめてみるんだな。覚悟はいいな、達夫。ああ。Yeah.
ついて。やるな。どうや、これなら文句ないでしょう。ああ、俺の負けだよ。よし、それじゃ俺も一緒に東京に。もう止めはしない、好きにしろ。ちょっとすいませんよ。悪いね、全く手持ちの金なくて。はい、お釣り。うん、ああ、いや、いい。マジで？やっぱりさ、東上会の会長になると小銭とか持たないんだね。おい、え？これでも素性を隠して行動してるんだ。頼むぜ。やべ、結構ヤクザってのも大変なんだな。何なんだよこれ。だから大声出すなって。これってあの沢田のことか。俺はとんでもない勘違いをしていたのかもしれない。何のことだ。道島君は先に東京行って。何？俺はちょっと行かなきゃならない場所があるから。おい、あー、ごめん。あれ？どこ行きやがったんだあいつ。
ボールとお金返します。余ったお金は息子さんと娘さんのプレゼントにしてくださいってよ。俺まだ結婚もしてねえっつの。沢田！喋りすぎだぞ、沢田。お前が撃たないなら俺が撃つ。まあ、その時はお前も始末することにはなるがな。分かってる。名古屋組の連中は、名古屋組が黒羽組に裏で操られていたという真実を知らない。彼らは名古屋という町を守るために藤田監督や俺を信じ指示に従ったに過ぎない。それは信じてやってくれ。そうだ、覚悟はいいな、品田。品田、死ねえ！やはり知っていたのか、ギガンツの際。まあね、相手のサインを研究するのはバッターの基本だからな。沢田、どうして俺を助けるような真似したんだ。ずっと知りたかったんだ、どうしてお前が俺のあのストレートを打てたのかをな。それを直接聞くまでは殺すわけにはいかない、そういうことだ。なるほどね。で結局お前15年前のホームランはサインを盗んでたのか。さ、その話はお互い生きてたら話すってことでどうよ。それでいい。よし、それじゃ行くぜ。ああ、
まとめて片付けましょうかね。これで終わりだ。生きてるか、シナダ。それじゃあ教えてくれ。どうしてあの時お前はホームランを打てたのか。その前に一つ教えてくれ。どうしてあの時藤田さんはストレートを投げろと指示したんだ。教えてくれ。藤田さんは迷っていたんだ。迷っていた？あの試合の前夜、金栄町のバーで藤田さんと飲んでいた時に聞いたんだ。沢田、俺はこの4年ずっと悩んでいた。お前ほどのピッチャーにこんなことをさせていていいのかって。何言ってるんですか藤田さん。俺らはこうするしかなかったんです。もう迷ったって仕方ない。たとえ明日品田と対戦することになっても、俺は藤田さんの指示に従うだけです。カーブか。確かにあいつは変化球に弱い。なあお前、本当はストレートで勝負したいんじゃないのか。お前にとって品田は永遠のライバルだろう。そんな勝負を犠牲にしてまで。今さら後戻りはできないんです。俺たちに失敗は許されない。それだけです。分かってる。そんなことは分かってる。だがその直後、藤田さんは俺に言ったよ。品田だけは八百長の道具にしたくない。あいつは天才だ。あの才能を汚すくらいなら俺が球界を去りたいってな。なんだと。15年前のあの試合、もしお前がホームランを打たなかったとしても、遅かれ早かれワイバーンズの野球賭博疑惑はリークされていただろう。黒羽組の目的は野球賭博の存在をあえて明るみにして、警察の力を使うことで名古屋を支配していた近江連合と東上会の組織を追い出すことだったんだからな。だから藤田さんは決断したのさ。人生を黒羽組に捧げる代わりに、自分にとって一番大切なものを守ろうってな。大切なもの。大好きだった野球への思い、それを持ち続けられる人間をだよ。藤田さんにとってお前は八百長にどっぷり使ったワイバーンズの選手の中で唯一、
その思いを託せる人間だったんだ。だからそのライバルである俺に真剣勝負をさせた。藤田さんは大好きだった野球を捨て去る前にその目で見たかったのさ。汚れのない本物の野球ってやつを。そういうことだ。さあ早くこっから出よう。黒羽組の追っ手が来ないとも限らない。お前のホームランの秘密は後でゆっくり聞かせてもらう。死ぬぞ。おい、品田、何やってんだ。邪魔だよ、こいつらがいちゃ。え？急いで片付けよ、グラウンドが汚れる。は？何言ってんだお前。決着をつけよ、俺たちの勝負に。やるのか本当に。ああ、知りたいんだろ、ホームランの秘密。勝負すればわかるというのか。ああ、わかるさ。お前が15年前よりヘボになってなけりゃな。まさかお前本気で打てると思ってるのか。もちろんだ。来い。すごいじゃん。15年前お前が打ったストレートはこんなもんじゃない。まだ肩慣らしだ。さあ打ってみろ、俺のストレート。ずっとお前が打ちたがっていたストレートだ。どうした、あの時のホームランはまぐれだったのか。あ、早く次投げろ。チこっちの嫉妬は打たないってか。お前何考えてやがる。次だ。いいだろう、次が7球目。15年前と同じ、次の球で終わりだ。どうしてカーブを投げるって分かったんだ。分かってたんじゃない、待ってたんだ。ありがとうよ。
俺は15年間ずっとお前のカーブを待っていたんだ。きっとな。15年って、お前20年前の甲子園、俺はお前のストレートで三振した。それから4年間俺はワイ・バーンズの2軍で毎日お前のストレートを打つことだけを考えて練習し続けた。そして15年前のあの試合、俺はお前のストレートを打った。でもカーブは打てなかった。あの試合で藤田さんがもしストレートのサインを出さなかったら、お前がカーブを投げ続けていたら、正直俺は打てなかっただろう。あの日俺はお前からホームランを打った。自分の力で夢を叶えたと信じていた。でもそれが監督やお前の情けで叶ったものなら、そんなもの嬉しくもなんともない。篠田、真実を教えてくれてありがとう。15年間待った甲斐があったよ。俺もやっとこれで引退できる。え？ありがとな。そうだ。